ちょっとまたすごいお話。どうも島田秀平です。始まりました島田秀平のお階段巡り。皆さん今回も見ていただきましてありがとうございます。皆さん今回は特に心の準備必要かもしれません。ゲスト山優さんです。お願いいたします。よろしくお願いいたします。いや、さすがすぎて、もう前回、はい、もう怖さのあまり私ちょっと泣いちゃうっていうね。いや、もう最高ですよ。もうこのシチュエーションであの時はお札が落ちて、そうで島田秀平さんがもうめちゃくちゃいいリアクションで聞いてくれるんで、もうね、盛り上がりすぎちゃいました、私もなんか。いや、また語り口がもう見事で、もう緊張とか一切されないですもんね。僕ね、緊張しないんですよ。怖いですよね。淡々とこう話されるでしょ。どんな場面でもあまり緊張しないんで、なんかね、すごく大事な時に失敗しそうな気がするんですよ。いや、大丈夫でしょう。はい、でまたカメラ回ってないとかもずーっとこのテンションでずーっと話されるから。そうなんです。本当さんまさんぐらい裏表がない人なんじゃないかなっていう。すごい、さんまさんに例えられる日が来ると思わなかったですよ。まさか自分が。ただね、いやいや、恐縮です。ここでね、ちょっとこっちもね、ガード下げちゃうとえらい目に遭いますんでね。いやー、ちょっと今回も、はい、お話期待してしまうんですけども、はい、今回は、はい、まあ、あのイベントだとやっぱり長い話ってあまりしないんですよね。だから、まあ、あのちょっと YouTube だと少し長さあんまり気にならなくていいってことだったんで、まあ、普段しないちょっと長い話をしようかなと思いました。わー、贅沢。はい、まあ、あの長いしちょっと珍しい話なんで、めったにそのあんまりやることがないので、語りではやらないんで、なんかね、話したい気分になったんで、これ聞いてもらおうかなっていうのがあります。ありがとうございます。はい、まずこの話を聞かせてくれたのが、これね、ちょっと2バージョンに分かれるんですけど、最初の話を聞かせてくれたのが、私の友達でモデルをしてる、まあ、女の子なんですね。はい、でその女の子の、男友達がまあ体験者なんで、うん、まあ、その直接はお会いしてないんですけど、その男性には、まあ、一郎さんっていうお名前にしておきましょう。でこの一郎さんっていう方は病院に勤務してるんですね。うん、で病院勤務で看護師の舞さんっていう方と、まあ、同じ病院にいる仕事と仲良くなって、でこの舞さんがすごく美人 で、うん、で仲良くなった時に、まあ、一瞬ちょっとね、恋愛になるんじゃないかって下心も湧いたんですけど、しばらくしたら、あ、この人はいわゆる同性のね、女性が好きな人なんだって分かったんで、逆にそこから、まあ、あの変な気兼ねもなく、すごくいい友達付き合いができて、かなりですね、親友とまでは言いませんが、まあ、職場ではですね、何でも話せる友達になった。でその時にしばらくすると、舞さんが、実はまだ病院のみんなに言えてないんだけど、ものすごく私、家にいると体調が悪くなるの、最近。確かに顔色良くないんですよ。でもう寝れないし、頭がぼーっとするし、このままだと仕事でミスしそうで、医療関係でミスすると怖いんで、すごく心配なのよ。でね、私これ多分部屋にお化けがいるせいだと思うのって言うんですよ。って言ったら、いや、もう水場のそばだから水場が悪いって言うし、観葉植物置いたりしたけど断然ダメでって言うんですけど、じゃあお化けって何って聞くと、はい、肝心のお化けの話は全然しないんですね、舞さん、なぜか。で、いや、そうかって聞いてたんですけど、もうしばらくしたら、もう結局舞さん体調不良で1ヶ月ちょっとぐらい休職することになったんですね、はい、療養で。でさすがに、まあ、仲が良かったとはいえ、まあ、療養中あんまり連絡できないですし、しても返事も返ってこないし、まあ、女性の一人暮らしだから尋ねもできなかったんで、大丈夫かなと思って、ようやく1月ちょっとで、まあ、あの元気にはなったんですけど、そのままもう病院に戻らず退職するっていうんですね。はい、え、なんでってなって、まあ、仲良かったんで直接会って話を聞いたんです。で聞く時にですね、まあ、あのなんか幽霊が出る、体調が悪いって言ってたんで、彼ですね、まあ、あの自己物件サイトで見て、大島てるさんですね、あの自己物件サイトで見たら、やっぱり自己物件ってついてるんですよ。あ、そうだったんですね。あ、やっぱここ自己物件なんだと思って、だからきっとなんかそういうのがあったのかなと思ってですね、彼女に話を聞いたら、まあ、彼女が真剣な顔で、いや、ちょっとあの折り入っての話がある、あなたにだけは聞いてほしい話があるっていうんで、あ、もしかしてあの同性愛の話かなと思ったら、あのうちが事故、あのうちでは事件があってっていうから、あ、それも知ってるって心の中で思って、知ってる知ってるって思ってたら、
全然違うすごい話を聞かされて彼びっくりしたっていうんですね、はい、で真由さんがその療養中に眠ってる間ずっとやっぱり頭がぼんやりするし、なんか自分が自分じゃないようなポワッとした気持ちになって、具合がずっと悪いから寝てるんです。で寝てる横で隣の部屋がそんなに壁が厚くないので、ずっとなんか日曜大工かなんかをしてるみたいで、もうトントンカンカントントンカンカンうるさいんで、もうそれもすっごく答えるんですよ、まあ、辛いと思ってたんです。でそうやって過ごしながら、まあ、シャワーを浴びようと思って、ある日シャワーを浴びてふと気になったんですよ。なんかおかしいと思って見たら、上の浴室にある天板って分かります？こうの持ち上がったら上がるところですね。点検の時とかに使うんで屋根裏を見れるようになってるんですが、天板がずれてたんですね、うん、これ隣がトントンガンガンずっとやるからずれちゃったのかと、振動でと思って、ただなぜ戻すだけにしなかったのかは自分でも不思議なんですけど、懐中電灯を持ってその天板を開けて屋根裏の中を覗いたそうなんですね、はい、覗いたらそこでミイラを見つけたっていうんですよ。は最初に見えたのが真っ黒な髪の毛で男の人で服を着てて、で急いで警察に男の人の遺体があると思って電話をしたら、警察から完全にミイラ化した男性の遺体があると。でまあ服は着てるんですけども、全く身元が分かるものがないし、かなりもう何年も経ってる、で当然ですけど日本だから高温多湿なので簡単にミイラなんてできないんですよ。しかも風呂場の上ですから、だからこんなとこにあるのがおかしいんで、どこかからミイラ化した遺体を持ち込んだんだろうって言うんですけど、でまあ舞さん隣の部屋がトントンカンカンうるさかったから、なんか隣の部屋から持ってきたんじゃないのって言ったら、いやいやいや友達なんかにはそんなのは無理だろうと、だってやっぱりああいうとこ全部仕切りがありますから、当然仕切りがあるんでそんな持ってこれるわけがないだろうと、まあ人から言われて、警察もそんなの調べないわけはないと思ったので、まあ本人の中ではうつと分からずじまいで、ただ警察には随分疑われはしたんですけど、それでもまあ司法解剖したら全く外傷もないですし、まあ自然死だろうってことになったんですね。だから自然死したどこかから持ち込まれたミイラがそこにあるっていう謎の状況なんですね。めちゃめちゃ謎ですよね。でしかもマイさん、まあそこに8年住んでたんで、まあずっとその前からあるんだろうと思ったら、驚いたことに遺体の上着のポケットからレシートが1枚だけ見つかって、はい、そのレシートは6年前に買い物したレシートなんですね。面白い。だから6年前までは生きてた。だからもしかしたら自分がここに入ってから2年間ぐらいはこの男生きて買い物したんですね。そのレシート買ったその日なのかずっと後なのか分かりませんが、その入った上着はあるんで、そこまでは生きてたら分かる。ですよね。だから彼女が入ってから2年経ってからどこかで持ち込まれたんだろうってことなわけですよ、まあ、全く分からなくて、ただまあこの話をでこういうことがあったから、もう私この家には住めない、うん、でもう嫌なので実家に帰ることにしたんだって言うんですよ。一郎さんがそんなこと言わないで、でも元気になったんだよねって言ったら、そう元気にはすごくなったの、もう療養前と別人みたいに元気なんですよ。だからすごく元気になったんだったら一緒に病院で働こうよって言うんですけど、彼女は固くなに、いやもうあの家にも入れないし実家に帰るから、もうそう言ってですね、きっぱりと帰って、でその後はもう連絡があまりつかなくなってしまって、結局もう音信不通になっちゃったんですね、ええ、ただ一郎さん今でもあの時もまるでですね別人のような顔で、さっぱりとした顔で去っていく、まあ、舞さんのことがなんかすごく不思議に気持ちになった、この話をまあそのモデルの友達にこの一郎さんが話して、はい、モデルの女の子を僕に教えてくれたんですね。で私これを聞いた時に震え上がったんですね。なぜかっていうと、はい、この話を聞く何年も前にものすごく似た話を聞いたことがあるからなんです。どういうことですか？今の話と、はい、だから震え上がったんですね。でそれがどんな話かっていうと、まあ、これ出てくるの水木さんって、まあ、仮にお名前しておくと、その水木さんっていう女性が20代の時に念願の一人暮らしをしたんです、はい、まあ、実家とはちょっと折り上げ悪くて、やっと貯めたお金で仕事をして一人暮らしできるって嬉しかったんですけど、もうすぐにその夢が、まあ、ついえたというか、まあ、割とボロいアパートだったんですけれども、ここでもねコツコツお金を貯めてまたいいとこに引っ越すんだなんて思ってたのに、このねボロいアパートに住んでからものすごく体調が悪くなる、うん、でもううまく寝つけないんですね。でとにかくその原因が夜見てる夢にあるのが分かるんですよ、はい、で夢の中で自分はベッドで自分の部屋で金縛りにあってるんですね。うまく動けないんです、うん、
で自分の横に何かね男の人だって分かる黒い影がもうぴったり寄り添って寝てるんですよ、うん、でその男の影を、まあ、顔は動かないんですけど横目で見るとこう無表情な男らしきものがずっとこっちを見てるっていうのでこれがもう怖いし気持ち悪いっていう夢を見て、でこの夢を見て目が覚めると体がだるいんで全然その仕事にも身が入らない、こういうのを繰り返していて、いや参ったな、もう世話には心療内科とかそういうところにも行くんですけど薬を飲んでも改善はしない、どうしたもんかと思っている。それが毎晩続いている時に、まあ、夢の中でブルブルブルって枕元に置いてある携帯電話の音で目が覚めたんです、はい、でパッと目が覚めてあの携帯電話を取ろうとした時にその携帯電話の明かりでぼーっと自分の横にいる青白い男の顔が浮かび上がったんですね、うん、で浮かび上がった後スッと消えたんで水木さんあれあのこの電話って夢じゃないよねってかけてくれた友達に聞いたら、はい、当たり前だよ、うん、そうなんだと思って、まあ、要件を聞いて切った後にでも確かにはっきりと携帯電話に映る男の消える顔が見えたんで、はい、ということは自分が毎晩夢だと思っていたものは夢じゃなくて真横に男がぴったりいる、夢の中と同じようにずっと本当にいるんだと思って、これが体調不良の原因だと思ってですね、まあ、ホテル暮らしとかちょっとするんですが、やっぱりお金がなくてボロアパートに引っ越したぐらいですから、もうすぐにもう貯金は底をつきて帰るしかなくなって、で帰るとどんどんまた同じようなことが起きて体調が悪くなる、困ってでも上司にもそろそろ君は休職した方がいいんじゃないかと言って、まあ、かなりですね、まあ、職業の危機も訪れて、その時に職場にですね、私ちょっと霊感強いから見えちゃうのよっていう同僚の女性がいる、はい、普段は全く信じてないんですこの人のこと、うん、自意識過剰なだけだと思って、でもどうにかこの窮状を知ってほしいんで、ちょっと私の家に男の幽霊がいるみたいなの見てもらえないかしらって言ったら、その同僚の女性も頼られたのが嬉しいんで、はい、あ、いいわよ行くわよなってですね、もうすぐ翌日来てくれるって言うんですよ、うん、で彼女はまあ同僚が来るっていうので、まあ、早めに仕事を上がってあの夕飯の支度をして、迎えて待ってたんです、はい、で仕事が終わった同僚の女性が家に来る、入るなりニヤッと笑いながら、あんた男できたわねっていうわけですよ、はい、あ、すごい、やっぱ嘘だと思ったけど分かるんだって思うんですよ、うん、でニヤニヤしながら、まあ、その彼女のですね、まあ、ワンルームの、ところにですね腰掛けて、で話をですねしてる間も最初はずっとニヤニヤしてるんですよ、男できたのねみたいな感じで、ただずっとこの話を彼女が何起きたかを話すと、だんだん顔色が変わってきて、はい、あんたそれ本気の話でしてるのって言うんですよ、じゃなくってこれからあなた多分お前のあのこれからあなたの彼氏がじゃじゃーんって出てきて、で彼氏ができたらじゃじゃーんでちょっと怖がらしちゃってごめんねって、そういうやつでしょをやりたいんだよね、私霊感があるからって言ったからって言って、そんなことしないよ、なんで茶化す必要があるのって言ったら、急に怯えた顔になってきて、はい、本当に本当にそうじゃないの、だったらあなたなんで3人分の食事作ってるのって言って見たら、机の上に本当に自分が3人分作ってるんで、あっと水木さん思ったんです、はい、そしたらまた同僚が続けて、それにもしあれがあんたの彼氏じゃないんだったら、この家のこの部屋に入ってからずっとあの押し入れの隙間から覗いてる男の人は誰なんだって言われたんですよ、はい、言われてびっくりして水木さんはえって押し入れを見るんですけど、確かに隙間は空いてるけど何にも見えないんです、人の姿がないんでガラッと開けるんですけど、開けてもまあ衣装ケースとかあるだけなんです、何にもいないよって振り向いたら、同僚の女性がもう悲鳴を上げて上上上って言って押し入れの中を刺すんですよ、はい、見るけど何もないんです、ただ彼女は上って刺した後にもう荷物を持って転げるように帰っちゃったんですよ、どういうことと思って、そう押し入れの中に入って指を刺したところを見たら、押し入れの天板が少しずれてたんですよ、はい、でそこで懐中電灯を持ってきて、ただ戻せばいいものをなぜか水木さんも懐中電灯で照らしたら、やっぱりねそこで男のミイラを見つけたの、うわ、警察に連絡したら、はい、まあ、もう随分経ってミイラ化した遺体だと、でやっぱり外傷も何もないし身元を分かるものも何もないんですね、で、まあ、事件性は、まあ、もちろんここからどっかから持ってきてますからあることはあるんですけど、水木さんは関係ないだろうと、うん、
まあ、あまりにも遺体が時間が経ってるのと置いても随分時間が経ってるっていうのが分かるし、で彼女はつい最近これ来たばっかりなんで、まあ捜査対象から外されるというか、まあ、その分あんまり彼女何も教えてもらえなかったみたいなんですけど、ただまあ隣の部屋との仕切りの壁があって、もちろん当然ありますよね、はい、あの天井ですから。ただそこが一回壊して補修された跡があるから、もしかすると隣の部屋から少し前に一回壁を壊して持ち込まれたんじゃないか、うん、でも一回直したんじゃないかって警察は言ったんですね、はい、それを聞いて水木さんがあっと思って、あここ壁が薄いからずっと気になってたんですけど、隣の部屋からトンカントンカンずっとうるさい音がしてましたよって言って、だ多分それでやったんですって言ったら、警察がいやそれは違いますと、もう補修した後はもう随分経ってるんで、まあ、これはそのつい最近あなたが聞いた音じゃないと思う、ただ隣の部屋今誰も住んでないんですけど、うん、確かに人が無断で使ってた形跡があるっていうんですよ、あのずっと貸してなかったんで、なのにで部屋に入るとこう手製のお札とか、なんか自分で作ったような音が鳴るような、なんか木魚みたいなとか何かですね、お手製の仏具みたいなものがあって、儀式めいたことをやってた跡が残ってるんですね。じゃあこのトンカンの音はそれなのかもしれない。ただまあその遺体が持ち込まれたのも随分前のことなので、まあその隣でやったトンカンとか無断で入ってた人が直接関係あるかもわからない、うん、結婚の跡とかもないっていうんで、でまあ、ましてや自然死ですから事件性もないわけですよね、まあ、とにかくそのもやもやしたままで、まあ、結局連絡が来なかったんで多分あのままお蔵入りしたんだろうと思うと、まあ、水木さんは言うんですね。でもちろんそんなことがあって家ですから住めませんので、はい、まあ、折り合いの悪い実家にいやいやもう一回帰って、まあ、頑張ってお金を貯めて今ではもう一人暮らしされてね、元気にされてるんですけども、その時に最後に私に言ったんですね、はい、私ねあそこで寝てる間にどんどんぼーっとしてくるしだるいんだけど、途中で気がついたんだよね、なんか隣にいる男がどんどん私の中に入ってくる気がした、はい、どんどん、だからあのままずっといたら私身も心もあの男に乗っ取られてたかもしれない、あのミイラが何かの依り代なのかその影の男なのかわからないし、でもなんかきっとあのミイラとあの儀式めいたものと自分の中に男が入ってくるのは関係があったと思うんだ、そんな話をしてくれたんですね、でまあ、私これを聞いてたので最初の、まあ、一郎さんと舞さんの話を聞いてびっくりして、はい、そっくりだよ、そうですね、で、まあ、実はですね場所全然別なんですけど大きい県なんですけど一つの県内で起きてるんです、同じ県内ではあるんですね、県内ではあの建物は全然違う、全然違うんですけど県内です、どことは言いませんが、ただ大きい土地の広い県なんで、まあ、場所は全然違いますし関係者お互い聞いても全く知り合いじゃないんですよ、接点ゼロなんです、ただ共通してるのは眠っていたらすごくだるくなってくる、うん、それから日曜大工みたいにトンカントンカン音がして屋根裏でミイラを見つけるっていう話なんですね。でこの話を聞かせてくれた水木さんは、まあ、あわやねそれを、まあ、気がついたおかげで自分はあの自分の中に悪いものが入ってくるのを防いでいられたと言ってるわけですけれども、うん、そこで私思い立ったんですよね、はい、一郎さんから聞いた話でだったら一郎さんまるで別人のようになってそして元気になって実家に帰ってもう行方が知れなくなったっていうあの舞さん本当に元の舞さんのままだったのかな、はあ、そんな風に思わされた話です。ちょっと長くなりました、どうもありがとうございました。いやーちょっとまたすごいお話、ちょっとね長ちょっと興が乗っちゃってもっと短くできるのに長く喋っちゃいました。そういう別にそこはいいんですよ、そこはあのいいんです、乗ったとかそういう話は、はい、っていうかもう、まあ、でもびっくりする話ですよね、聞いたことないですよね、私自身すごいびっくりしたんで、でミイラじゃないですか、はい、ミイラってなかなかできないです、できないですよね、できないです、やっぱり本当にそういう環境で作らないとできないですし、じゃあできたミイラをですよ、あの本当に風呂場の上にずっと置いといて大丈夫なのってあるじゃないですか、はい、なんかだからなんか天板がちょっとずれてるのとかも含めて、まあ、何かサインみたいなもんなんでしょうか、なぜか覗いちゃってますし、まあ、全部がなぜかは分からないんですけどやってることは似てるんですよ ね、 そうですね、で謎はいっぱいある
ていうことなんですけど、だからその横でトンカントンカンっていうね音が聞こえてたってあったじゃないですか、はい、だからそれがやっぱりもしかすると何かの儀式 で、 そうです、ね、何かそれでミイラを作り上げるようなことをしてるのかなとか考えちゃって、それかまあそのもう作ってあるミイラをよりしろにして何かの儀式をするってことなのかなっていう、だからずっと置いといてるわけじゃないんじゃないかなと思うんですよ、ね、でもしかしたらその横から何かこうねあの壁を取っ払って持ち込んだっていうよりは、もしかしたらこの普通に留守の間に部屋に入ってきてずらしてこうポンって置いたからちょっと天板のところがずれてたのかなとか、あでも多分天板はあの最初からずれてるんじゃないと思うんですよね。あだって8年間ずれてるとかもないですよねやっぱりなんか、だからその持ち込ん、あでもそっか、でももうミイラはおかしな現象があったわけですもんね、ずっとね、で1ヶ月の間具合悪くてずっと療養してますから、その最中に忍び込んできて天板上げてミイラ入れるって多分しないと思うんですよね。だからきっとそのもう具合が悪くなってる時はもうミイラいたのかなってやっぱ感じがしますよね、はい、ただまあ隣ももしかするとさっきの話みたいに特に住んでる人がいなかったのかもしれないですし、なんか持ち込んだ跡があったとしてもあのそれがもう直接関係あるかわからないとか、まあ、突き詰めて言えば司法解剖したらただの自然死に思えるので事件性がなくなっちゃうわけですね。最後は遺体が誰が遺棄したかっていうだけなんで、まあそうなってくるとなんて言うんでしょうね、本当に他殺体だったらすごい調べるんだなと思うんですけど、はい、はいはいはい、ただね、本当にその6年前のレシートが出てくるとかね、そうですね、レシート出てきたっていうのはすごい驚きの話ですよね、だから8年住んでる間に6年前まではまあ生きてた人がいるんで、家の長さ、家に入る前に置いたものじゃないのだけは分かるんで、なんか僕あの壮大な呪いをかけてたのかなとかってちょっとそういうの思っちゃったりとかして、そうですね、でそこに住んでたこう女性を乗っ取る、もうその人格をもうゼロにして別の人格にしてしまうとか、はい、っていう何かそういう儀式があって、そういうためにそのミイラが必要でっていう、はい、なのかなとか思いますけど、そう思うとね、男の人だったら男の人乗っ取ればいいのってちょっと思うんですけど、そうなんですよ、ね、女の人って不思議だなと思いましたけどね、私もそうですよね、はい、すごく不思議だし聞いたことがなくて、ただものすごく一致するところはあって、でそこでずっとあの舞さんが、まあ、でも別人みたいになってなんであんなに元気になれたのか分かんないみたいな療養してって事件があって、はいはいはい、嫌だって帰る割にはすごい元気だったんで、でもその後どうしてるって言ってももう連絡つかなくなっちゃったんで、彼女が大丈夫なのかなって、だから一郎さんの方はあのこんな風な話だと思ってないので、元気なふりをしたんじゃないかと思ってるわけですよ、なんかだから本当は元気じゃないのにすごい元気なふりをして実家に帰るっていうから、本当は実家に帰るっていうのは元気だったら働くはずだから、あんなにやる気があった人だから、だから本当は具合悪いんじゃないかと、だからそれがすごい心配してそのことを本当に不審に思ってたんですよ、一郎さんは。だから僕の友達に話したテイストでは大丈夫なのかな舞ちゃんっていうことなわけですよ、なんか。だけでもちろん私に話してくれた人もその気分で話すんですけど、私聞いたのと全くリンクする話が何年前にあってギャーってなったんで、それは元の舞さんなのみたいな感じにやっぱ僕はなっちゃったんですよね。やっぱりそのどちらも知ってる山優さんからするとそういう考えになってきますよね。まあまあなっちゃったっていうんですよね。山優さんの話やっぱもう聞いて後味悪いなと思ったのが、例えば自分が住んでるね部屋の横がちょっとうるさいなんてまああることじゃないですか、はい、でもトンカントンカン聞こえたらあれあれって思っちゃうし、もし万が一この後ね皆さんお話も聞いた後ですよ、天板確認したらちょっとずれてたなんてなったらもう確認できないですよね、怖くて。いやいやいや、今の話をよく考えてください。教訓はずれてたらすぐ見るべきですこれがこの話の教訓です。ずれたらすぐ見るです。天板がずれたらすぐに見ろ。はい、そうですね。でミイラがもしあったら、もうすぐに引っ越せ。そうですね、あのすぐに通報して。そうです、そうです。まあでもすぐに見たら嫌なことが起きる話でもいっぱいありますから、まあどっちとも言えないんですけど本当にいやすごいお話とともにすごいお話上手。いやいや、そんなありがとうございます。また声もいいし、以前ね、だから最近はねこの顔のね、はい、まあ、雰囲気 で、 で、ね、邪悪なアンパンマンとか、はい、邪悪な機関車トーマスなんだって話、ね、はい、されてましたけども、はい、僕から見たらなんか途中あの山田孝之さん俳優の見えてきちゃってめちゃめちゃかっこいい、声もいいし話もうまいしっていう、なんかめちゃめちゃダンディーな山優さんだったんですよね。マジですか。
いやもう山田孝之さんの顔僕大好きですからね、かっこよくて僕ああいう濃い顔好きなんですよ、かっこいいといつも思ってたんで。でも階段離される時の、ね、山田さんちょっと入ってますよ。まあだからじゃあ多分僕が山田孝之さん大好きなんだの顔がだからそういう呪いをかけてるんですよ山田さんに。山田さんが一番怖いです。ありがとうございます。あともっと怖いのが山田さん、はい、7月に本を出す予定、はいなんですがタイトルが決まってますか、はい、自宅怪談っていうタイトルで、はい、非常にね自宅にまつわる話ばっかり集まったすごく楽しい本なんですが、はい、本になるんですか。なる予定で書いてるんですけども、はい、7月発売ですよね、はい、まあ、7月発売で、まあ、今が5月のあれ下旬のあたりなんですけども、はい、まあなんて言うんでしょうか、まあまだ書き終わってないですよ、ね、いや書き終わってる、いやまあまあまあ書き上がってない、あ怖いなって思うかもしれませんけども、はい、最後のね後書きができてないとかあと10ページできてないとかっていうぐらいですよね。いやいやまあそのね全220ページのうち、まあいやまあいろいろと書き途中のとかあるんですよ、途中とかあるんですけど、はい、一応まだあとそうだな、まあ、90ページぐらいか、あの、はい、帰ってください。いやいや半分まだできてないわけですね。大丈夫です、もう編集者がこの動画が編集されて見る頃には笑い話に変わってるはずです。そんな中よく来てくださいましたね。そうですね、はい、なんか僕自身なんかすごく山田孝之に顔まで近づけてテンション上がってましたけど今もシュンってしてます。すいませんでした。この動画を編集の方が見たらぶち切れるかもしれないですよね。そうですね、担当編集閲覧禁止って書いておいてください。見たことないですよ。担当編集の方だけ限定の閲覧禁止とか見たことないんですよ。あとその YouTube でそれできませんから、はい、そっか、そうですよね。まあ、ただ皆さん7月ですね、はい、きっとその面白い自宅怪談発売になってると思いますので、はい、ぜひね、はい、チェックしていただいてよろしくお願いいたします、ね、たくさんまた売れるとね編集の方も、ね、笑い話になりますんで、そうですよ、よろしくお願いいたします、はい、ありがとうございます。よろしくゲストは山優さんでした。すごかった、ありがとうございました。